も不明だようです。今回ですけども、エルサ&オラフがもうすぐ復活するんじゃないかなということで、ちょっと、遊んでいきたいなと思います。まあ理由としましては、今年新ツムとして登場したツムが、まあ結構続々とですね、復活し始めているというところと、まあ直近でですね、ユキエル復活してたりっていうところで、まあ最近のね、セレボとかの内容のね、傾向は、結構ね、そう関連持ってね、こう、シリーズ出したりしてたので、まあ、ユキエル出たってことは、まあ、その、関連でいう、まあ、ペアツムのエルサ&オラフが、まあ、来てもおかしくないんじゃないかなと。まあ、来ない可能性もあるけど、キュートエルサが来たりとか、まあ、そっちの方になってしまう可能性もあるけど、まあね、ちょっとね、エルサ&オラフ、まあ、皆さん復活してほしいんじゃないかなというところと、まあ、この運試し、久しぶりに動画でやってみましょうか。はい、ということで、自分未だに20連やったことなくて、自分最高17連かなとかだったと思うんですけど、今日出しますか。え、なんでそっち行った。さて、あー、それはダメなのよ。はい、いってちょうだい。うわー、うわー、やってますね。まあまあまあ、連チャンすればいいだけなんで。2回、はい、まだね、全然いいんですよ。ここからなんで。2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、12、きたー、なかなかの連チャンきたー。いや、でもここ最近でこんな来たことなかったから、これはちょっと嬉しいんちゃいますか。これはもうまんま余裕でしょう。これでいかなかったらちょっと疑うよ。やべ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 、いけ。え、20秒。え、やべ、ガチでいかんかもしれん。余裕と思われていたが、ガチでいかないかもしれない未来が見えてきた。やめてくれ、それだけは。切れた、音が切れた。やべえ、ガチいかないんじゃないこれ。私に任せて。そうやん。そうやん、12連した後の嘘やん。やったな、ショックやわ。でも楽しいな、12連したの。ちょっとやっぱ楽しいな、12連しちゃったな。よし、もう一回だ。誰誰誰、コンスタンス、今コンスタンス出てた。Okay.
次こそママ行こう。はい、私に任せて。あーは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 ー、僕だけの雪雲。いけ、私に任せて。いやすごいないんだよな。お、でも続いてる。ゴレンちゃんナイス。さあ繰り越しミスっちゃいましたけれども、私に任せて。はい、僕だけの雪雲。あ、なんで、私に任せて。すごい、来た、いけ、いいかい。なんか大ツムすごい来てない。ついね、レンチャンないと全然まんまいかなそうだね。僕だけの雪雲。いけ、私に任せて。単発はダメなのよ。私に任せて。私に任せて。いけ、僕だけの雪雲。いけ、私に任せて。3か。私に任せて。私に任せて。嘘でしょ、嘘でしょ。2 3 4 5 6。いや運要素楽しいけど全然稼げんかったね。という感じで、まあおもろスキルなんですけれども、皆さん持ってますか？まあ、復活したらもうマジで母体確保してほしいツムかなと思いますんで、まあこのツムね、三ヶ日セレブを来た後に再販か、三ヶ日セレブ再販来た後に来たツムで、まあ、なかなかねゲットするにもコインがなかったりと、かなり、ゲットできてない方もいると思うんでね、はい、そんな感じで、あの復活したらぜひねっていう感じで、以上で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。バイ。深い海に包まれ、くじけそうでも